皆様おはようございます。昨夜は数カ所の無料駐車場とコンビニを渡り歩いて夜を明かしました。車中泊を予定していた駐車場の条件が想像と違っていたこともありますが、昨日風呂に入れないまま寝てしまおうとした不快感が尾を引いて眠れなかったからです。そこで早朝から営業している温泉をネットで探してみたところ、目の前の岐阜グランドホテルの情報が目に留まりました。このホテルの温泉が早朝6時から一般利用できるということで、すぐに電話して向かっています。今の時間は午前6時過ぎです。ホテルの前に看板がありましたが、貸しタオル付きでこの値段と時間設定に感謝です。フロントでも丁寧に対応いただき、おもてなし水準の高さが伺えました。早朝なので空いていて、サウナも利用できて、とっても満足できました。無料でお借りしたロッカーが、ゴルフクラブの会員ルームにあるようなロッカーで、宿泊もしていないのに申し訳なくもありますが、リッチな温泉旅行をつまみ食いした満足感を味わいました。言うの忘れてましたが、今日も私の地声より100倍聞き取りやすい AI 音声で話しています。私は長良川の左岸で鵜飼を見て、今朝の4時頃からこの駐車場で二度寝しましたが、本来なら整備されたこの長良川プロムナードと呼ばれる右岸で鵜飼を楽しむのが一般的のようです。岐阜グランドホテルの温泉のおかげで朝からすっきりして郡上八幡へ向かうことができます。そしていつもなら持て余す早朝の時間をこれ以上ないほど有効に使えました。7時半に岐阜市を出て郡上市八幡町に向かっていますが、今日は暑くなりそうな空模様です。岐阜市から郡上市までは下道でちょうど1時間でした。効率よく観光するために郡上八幡駅で作戦を練ります。まずはおよし伝説が気になる郡上八幡城に向かいます。およし伝説で伝わるお城の石垣に使う石を運んだのはこの道なのだろうかと思いながら運転していますが、それにしても小回りが利かないノートでは難しいカーブや細くて急な坂道が続きます。歩行者に注意と書いてありましたが、一方通行なので上から降りてくる車はないようです。運転に自信のない方は徒歩でとも書いてありましたが、その意味がよくわかります。ここは郡上八幡城の一角にあるお吉塚です。ちょっとこの説明書きを読んでみます。人柱お吉について、この八幡城は永禄2年遠藤盛和によって築城された。その後八幡城の合戦などを経て石垣も崩れ落ち、大修理を加えなければならない時期が訪れた。多くの人々の努力により修理が重ねられたが、急斜面の工事は困難を極めた。この時漢字村の百姓吉兵衛の美しい一人娘お吉は進んで石運びにも加わり、人々に勇気を与えた上、ついに自分の身を捧げてこの城を守ろうと心を定め、人柱となって地中に入った。お吉は数え年17歳であったと伝えられている。美しい乙女の魂が城を常しえに守り抜いたという悲しくも美しい伝えを人々は忘れず、現在もお祭りを続けている。このお吉物語は本人の年齢だけでなく父親の名前や住所まで伝わっていることでリアリティを感じます。500年近く前の話ですが、お吉の心情を察することで自分の悩みの小ささを自覚するロジックになりそうです。
郡上八幡城は小さなお城ですが、その歴史にまつわる伝説は興味深いものでした。降りる方の道は、上りに比べ広めで助かりました。これから、市営日吉駐車場に車を置いて、郡上八幡の街を散策してみます。右方向です。続いて、左方向です。駐車中に車内が高温になりそうなので、車に置いておくカメラや電池の熱対策をしました。ここは谷中水の小道です。まずその端にある野中稲荷神社にお参りします。郡上八幡は水の町と言われていて、その長い歴史に清流文化が根付いています。というのは前もって調べておいた知識に過ぎませんが、夏はこのような水の流れを見ているだけで涼しくなります。明治初期に建てられた町屋越前屋にお邪魔しています。郡上八幡の観光情報を教えていただいたり、郡上八幡の歴史を垣間見ることができます。店先には郡上踊りの100周年記念展示も行われていました。ここは井川小道という水路脇の道です。無人販売で餌を買って与えることができるためか、歩くのをやめると丸々太った鯉が寄ってきます。このような風情ある小道が郡上八幡の魅力です。新橋の上から見た吉田川です。この吉田川から350キロの石を作兵衛という人が一人で郡上八幡城まで背負ってあげた伝説も残っています。郡上八幡といえば郡上踊りが有名ですが、今年は今のところ時間を短縮して開催されるようです。ここは郡上八幡に流れる川の一つ、小平川です。ここにも名水百選の第1号に選ばれた葬儀水という湧き水の名所があります。いつもなら来た道とは違う道を通って帰りますが、今回は同じ道を通って帰ることにしました。地図上で気になっていたモネの池に寄ることにしたからです。平日で少ないと思っていましたが、駐車場はほぼ満車状態でした。この池に正式な名称はないようですが、モネの池とはモネの睡蓮に似ているので付けられた通称だそうです。確かにこの池の美しさはモネの絵画のようにいつまで見ていても飽きない魅力を感じます。郡上市からは20キロ程度なので30分もかかりませんが、下道旅だから来ることができたおまけの穴場観光だと思っています。この鯉がいなければ水があるのかもわからないといえば少し大げさですが、そのくらいこの池の水は澄み切っています。
正式名称のない小さな池でしたが、平日でもこの賑わいには驚きました。多分、寄り道でしか行くことができない、このような穴場スポットが全国にはたくさんあるように思います。お疲れ様でした。次に寄り道したのが、モネの池から40分程度の体験農園ミトカというカフェです。店内は構造用合板の壁にむき出しの天井と非常にシンプルな構造ですが、設計者のセンスが際立つとってもおしゃれな空間でした。ダイエット旅だと言っておきながら、椎茸バーガーとアイスコーヒーを注文してしまいました。来る時に通った谷組駅という響きに聞き覚えがあったのは、西国33所の33番目の札所が谷組山と言われるここにある華厳寺だったことが分かりました。華厳寺にお参りしようかと迷いましたが、時間的な理由で改めて来ることにしました。途中でナビをセットし直すと、いつもとは違う経路が表示されたので、それに従うことにしました。福井県の小浜市から若狭西街道に入り、そのまま京都府綾部市に抜ける道のようです。時間はさほど変わりませんが、交通量が少なく楽しくドライブできます。今回は下道だからこそ楽しめる有意義な一人旅ができた気がします。なんとか日没過ぎた頃に帰ることができそうです。左方向です。今日も最後までご視聴いただきありがとうございます。